インサロンはコミュニティプランっていうのとガチ勢プランとコンサルプランと3つご用意してます。こう横のつながりができるところでコミュニティがあって、そこでみんなでお話ししたり、内容的にはこんなの買ったよ、買い物で失敗したことある、作った作品の投稿だったり、そんなことをみんなで話せるようなコミュニティがあります。それプラスサークルっていうのがあって、レジンだったりミシンだったり枕目だったり刺繍だったり推し活っていうところだったりとか、もう他にもたくさんのサークルがあって、その中でいろんな情報交換したりっていう楽しみ方をしてもらってます。あとはですね、月に2回お題チャレンジっていうのをやってまして、そのお題に合わせた投稿をしていただいて、私のストーリーズからご紹介するっていうのをやってます。